FM 長野クラップを聴きの皆さん、高寺さん、おはようございます。そしてお久しぶりです。ウィーバーのピアノボーカル千本裕二です。秋も深まってきましたけれども、すごくね過ごしやすい季節で、皆さんいかがお過ごしでしょうか。最近もですね、まだまだ自宅時間が続いておりまして、皆さんもそうだと思うんですけれども、いろいろドラマだったりゲームをしたり息抜きながら、最近はまた曲作りを始めております。そんな、僕たちウィーバーなんですけれども、僕たちのデビュー日となる10月21日に新曲キャリーオンを配信リリースいたしました。まあ、ウィーバーとしてはリリースするのは去年の、年頭ですね、流星降臨というアルバムと、ID2 というアルバムを出したきりなので、結構久しぶりになります。この曲は今ウィーバー、今年でもう11年目になってるんですけれども、そんなウィーバーが新たな、意思を持って、ここからもウィーバー3人で続けていくという、そういう意思が、詰め込まれた楽曲になっています。曲としても本当に最近メンバーそれぞれ個人活動なんかも盛んにやってまして、僕なんかはミュージカルだったり劇版だったりするのに曲を書き下ろす機会が多くて、なんかそのミュージカル的な展開の面白さだったり、いろんな構成になっている楽曲になっているので、その辺も楽しんでもらえたらなと思います。歌詞の中にも3人に当てはまるワードっていうのがたくさん詰まっているので、その辺もチェックしてもらえたらなと思っております。今後の予定なんですけれども、個人では牧野由依さんのライブのサポートなんかもやっておりまして、11月21日にこちらも配信ライブがあります。ぜひチェックしてください。そして2021年もライブが決定しております。今回東京大阪横浜とビルボードを回るんですけれども、1月7日8日がビルボード東京、そして1月17日がビルボード大阪、そして2月に、日付はまだ決定してないんですけれども、こちらビルボード横浜で行われますので、こちらぜひ皆さんチェックしてください。その他詳しい情報はビーバーのホームページをチェックしてください。というわけで、まだまだですね、思うようにライブだったりができない状況が続いているんですけれども、まあ、配信ライブも少しずつ始め、そして来年にはお客さんを入れてのライブも決定しておりますので、そこに向かって前向きに進んでいきたいなと思っております。ぜひ、長野少し遠いかもしれないですけれども、会いに来られる方は楽しみにしていてください。それでは最後に新曲キャリーオンを聴いてください。以上ウィーバーのピアノボーカル杉本裕二でした。